こんばんは、語り手です。本日は外伝特有の量産機が主役機と同じく活躍できるという点に注目して進めていきたいと思います。まずどの作品でも基本的にエース機として活躍できるニューガンダムのフル改造した状態です。そして武器のフル改造には52万かかり、攻撃力の上昇率が1000の最大攻撃力が4300となります。こちらがバザーで購入することができ、外伝の量産機で有名なガンブラスターとなります。武器の攻撃の上昇率が1600でありながら33万5000でフル改造ができ、最大攻撃力が4000のビームバズーカは空、陸 A となります。さらにガンブラスターは強化パーツを4つ付けられるので、序盤で手に入るパーツでざっくりと強化してみると、敵の中で運動性が高いゴーストやターン X の運動性を軽く超えるガンブラスターが誕生します。ボーナスと強化パーツで空、陸 A に残りの1枠にバイオセンサーで運動性を強化したニューガンダムと遜色のない性能となりました。ではその主役機と量産機をテーマにストーリーも充実している外伝のターン A ルートを進めていきたいと思います。王子こと浦木少尉のもと、ロラン氏より早くコンテナへたどり着けという特訓イベントがあります。その後、スエサイド部隊のギャバン隊長がボルジャーノンで登場します。ザクではない、ザクとは全く違う機械人形のボルジャーノンですが、無改造状態のターン A とあまり変わらない性能となっています。武器としては射程7のバズーカが地味に使い勝手が良くなっています。ターン A の強化パーツが2つ付けられないのに対して、ボルジャーノンは4つ、さらに装甲も上となっていますね。ただターン A は物語が後半になるにつれて性能、武装とともにアップグレードされてはいきますが、ではよろしいな。ロランだかローラだか知らんが。まったく話のわからないお方だ。行きますよ、ギャバングーニーさん。うわ、これ以上は限界か。ギャバン隊長を撃墜せず HP20% 以下にすれば、このザク1ではなく隊長専用のボルジャーノンが手に入ります。そのまま連戦でさまざまな小体説のあるコレン軍曹が登場します。出てこい、白ひげの野郎い。出てきやがれ白ひげよ。コレンなんだ様が相手になってやる。ではムーンレースが乗っている機械人形の力試させてもらいましょうか。狙いはつけた。発射するぞ。こんなところで地球人め、覚悟はいいか。ルジャーナのスエサイド部隊はこれしきのことで、直撃を食らったのか。このままでは済まさんぞ。戦線を離脱する。ギャバン隊長が一人奮闘する中、ソシエ嬢たちが登場します。ホワイトドールは地球のもの。ムーンデース
スのロダンになんか渡すもんですか。連戦のためインターミッションを挟んでいないので無改造のままとなりますが、ここからがボルジャーノンと隊長の進化といきます。外伝でも役立つスキル、命中率、回避率、クリティカル率、走行が上昇するガッツが発動します。さらに鉄壁をかけ隊長がザク3とやらに仕掛けます。狙いはつけた。発射するぞ。まともに食らっていれば落ちていた。野蛮人め落ちろ。仕留めてみせる。仕留めてみせる。野蛮人め仕留めてみせる。とっとと、そんな攻撃なんその程度じゃソシエ嬢ちゃんにだって勝てんぞ。戦いはまだこれからだ。戦線を離脱する。スエサイド部隊の意地を見せてやる。ダメだ。脱出。そこどけ。戦線を離脱する。機械人形の年代の違いが戦力の決定的差ではないことが隊長が証明してくれた後、あんたには恨みはねえんだけどよ。俺の脳みそのどっかにガンダムちゃんにコケにされた記憶があってよ。それを消し見えたいんだよ。女が乗っているのか。情けないってありゃしない。このコレン軍曹もターン A ルートを選択していると後半で仲間にすることが可能です。ガンダムにはおひげがありますか。ありません。キエル城と入れ替わっているディアナ様が説得するという原作の流れに沿ったイベントがあるのも楽しめる点でありました。そしてこのステージをクリアしたあたりからバザーでモビルスーツが登場します。ボルジャーノンとギャバン隊長の奮闘の後は機械獣相手にニューガンダムの検証に入りたいと思います。第18話で手に入るニューガンダムと相変わらず射撃、回避、命中と抜群の能力を誇るアムロ大尉ですね。しかしフィンファンネルがエネルギー30となり主要武器が空、陸 B というのが辛いところであります。このニューガンダムならいけるはずだ。かわせたか。次の行動に移る。このニューガンダムならいけるはずだ。そんな間合いの詰め方では間一髪やらせるか。ア
ムロ大尉をもってしても死刑適用の影響は大きく、その点バザーで変えてしまう無改造のガンインジだと。沈め。ニューガンダムで仕留めてみせる。回避力という面ではアムロ大尉とニューガンダムの方が圧倒的ですが、意外とビームバズーカでも十分に戦えるガンイージですね。なあジュン、俺は機械獣の復活を、地下勢力の復活を心の中では喜んでいるのかもしれない。なぜならあいつらを、敵を倒すことが俺たちの生きる目的だからな。外伝での徹夜氏の葛藤とディアナ様の恋物語も挟みつつ、次のステージへ参ります。自身が発掘した戦艦をディアナカウンターに売って夢を叶えようとするところをディアナ様が引き止めますが、と自身の発掘した戦艦だけではなく、プリベンター部隊の位置や情報を売り払ったビル・ゲーム氏。ここでハリー中尉が登場しますが、とある大佐との金色イベントがあったのでご紹介しておきます。戦場で金色の機体に乗る。かなりの手だれと見た。私の機体と同じ金色のモビルスーツ。面白い。金色の機体、油断をするわけにはいかんな。なかなかの腕前のようだが、相手が悪かったな。百式械の性能をなめてもらっては困る。照準内に入ったか。進め。ディアナ様の親衛隊はこの程度で引きはせん。射程内に入った。行け。機体の動きに無駄が多いぞ。百式械でやってみるさ。常識が通用しない相手なのか。脱出をやってみるさ。こんなところで。今回は敵として登場するハリー中尉ですが、相撲の性能が高く大佐ではないと少々苦戦しそうな相手となっています。ハリー中尉は射撃、格闘ともに能力が高いので、どの武器を使っても遜色なく使いこなせるわけですね。ただ百式械の魅力として、第9話で改造をしておいた百式の改造を引き継いでくれるのがかなりありがたい仕様となっています。これで終わりにさせてもらう。先祖代々の悲願を邪魔するつもりなら容赦はしないぞ。かわしてみせる。これは
方的にやられてたまるか。あらゆるものを利用させていただく。ハリー注意の私服による侵入劇のイベントの後はラストフル改造したガンブラスターの検証をしていきたいと思います。敵を守るというのもいざとならば仕方ない。無駄な抵抗を。あくまでも邪魔をするつもりか。来るのか。そこだ。戦線を離脱する。地球人覚悟はいいか。そんな間合いの詰め方では懐に飛び込めばこちらを攻撃できまい。戦線を離脱する。月と地球の戦力差を覚えずれ。ディアナ様の親衛隊はこの程度で引きはせん。相応の返礼をさせてもらおう。こんなところでやってみるぞ。こんなところで。金色コンビで撃破した後はアムロ大尉がガンブラスターでフロスト兄弟に挑みます。こいつのニュータイプか。だがかわせたか。次の行動に移る。みんな下がれ。あのガンダムは俺が相手をする。オルゴ、少しは手応えのある相手のようだ。君はこの僕の獲物なんだよ。あくまでも邪魔をするつもりか。射程内に入った。攻撃できる。兄さん、僕たちには物足りない相手だよ。来るのか。そこだ。俺なら互角に戦える。こんなところでまともに食らっていれば落ちていた。どこだ。こんなところで。脱出を。個人的にはフロスト兄弟のお兄さんより弟さんのアシュタロンの方が装甲が高く落としきるのに苦労するイメージがあります。また援護スキルもレベル2でついているのも厄介な点です。回避運動が遅い。直撃させる。どうした。動けアシュタロン。あくまでも邪魔をするつもりか。よし、アーガマで味方機を援護しろ。こんなことって。ブライトさんとの歴戦のコンビで落とした後はエネルギー切れにしてしまったらさして怖くないお兄さんの方を落としに行きます。あのガンダムは俺が抑えてみせる。ここまでだ。ここは命を捨てるステージではない。そしてプリベンター部隊が発掘した試作2号機を奪い逃亡しようとするミドガルド氏には私を狙おうったってそうはいかないわ。
よ。野蛮人ごとき。いつまでもロランに頼ってばかりはいられないんだから。逃げるんじゃない、戦うの。何？戦うの。この攻撃力は一体。浦木少尉のもと成長を遂げるソシエ城で足止めをしてステージクリアとなります。量産機は費用も安く、使い方次第で主役気球になれるので今後も検証してみたいと思います。本日も最後までご視聴ありがとうございました。